私の後に言ってください。まずは2グループの動詞です。できます、できます。サッカーができます、サッカーができます。洗います、洗います。服を洗います、服を洗います。次、引きます、引きます。ギターを弾きます、ギターを弾きます。歌います、歌います。歌を歌います、歌を歌います。集めます、集めます。切手を集めます、切手を集めます。捨てます、捨てます。ゴミを捨てます、ゴミを捨てます。変えます、変えます。お金を変えます、お金を変えます。運転します、運転します。車を運転します、車を運転します。皆さんは車を運転することができますか？できませんか？次です。予約します、予約します。ホテルを予約します、ホテルを予約します。次は名詞です。ピアノ、ピアノ。インターネット、インターネット。メートル、メートル。10メートル、20メートル、30メートルです。次、現金、現金。趣味、趣味。皆さんの趣味は何ですか？私の趣味はサッカーを見ることです。じゃあ次、日記、日記。お祈り、お祈り。お祈りをします。次、課長、課長。部長、部長。社長、社長。動物、動物。馬、馬。本当ですか、本当ですか。ぜひ、ぜひ。皆さんは日本へ来たいですか？皆さん、ぜひ日本へ
来てください、ぜひ来てください。もしよかったら私のチャンネルの登録やシェアもよろしくお願いします。じゃあまた皆さん次のレッスンで会いましょう。じゃあまたねー。